朝の4時から夜10時、再集結9時半までとなってます。はい。何かご不明な点はありますか？大丈夫。大丈夫。本当だ。
ちょっと入れづらいか、手でさって無理だね。やっぱスコップだね。無理だよ。あともう2、3回使ってみて本当に蛾が来なくなったらもう絶対これだわ。この堀に初めてじゃない？
うまい。